竜頭の滝無料駐車場は紅葉の時期の土日以外ならばさほど混雑していない。まずは駐車場に隣接した龍湖洞ギャラリーを覗いてみよう。この木彫像は全長8メートルの北海道産姫小松1本丸々使われており、栃木県鹿沼市在住の木彫家東山緑秋こと山口忠作とのことである。前から見ると一瞬熊にも見えるが、尻尾が長いので間違いなく虎だ。そもそも龍湖洞という名からして龍と虎なのである。龍湖相打つとは、龍と虎が互いに激しく戦う。才能が同じくらいで激しく争う様子を指す。竜頭の滝。滝壺の岩が竜の頭に似ていることからついた名前ということだ。江戸時代初期の絵師海宝雄章が描いた京都の建仁寺の襖絵雲龍図を彷彿とさせる。二つに分かれた滝の泡を竜のひげにも見立てているらしい。春先の今は木々の芽吹く前で地味な様相だが、10月の秋の紅葉の時期はもみじとのコントラストで竜頭の滝はさらに華やかさを際立たせる。竜頭の滝に隣接する竜頭観音堂の前でふと目に留まったのが蝶子鉢というかつくばいというかこの置物である。中央にある四角が漢字の口を表し、上から我、ただ、たる、知る。つまり我ただたるを知る。仏教の祖釈迦の説いた教えの一つで、他人と比較することなく十分満足できる心は穏やかだということである。京都の龍安寺のつくばいにも同じことが刻まれていたのをふと思い出した。龍安寺といえば枯山水の石庭で有名である。この石庭特有の左紋と呼ばれる模様が風の流れ、水の流れ、時の流れなどと想像をかき立ててくれるのもあるが、本堂の襖に描かれた龍の絵雲龍図もまた趣深い。作者が元首相であった細川護熙であるというのは意外である。こうして遠く京都の禅寺に思いを馳せつつ、龍つながりの龍頭観音堂を巡拝するのであった。全長210メートル、落差60メートルの龍頭の滝を遡る側道をここから進むことにしよう。日本の神社や寺で龍が祀られるのは、龍が雲や雨を司る存在と考えられているからだ。稲作の農耕社会では雨は生命線なので、雨を呼ぶ存在として龍を祀る風習はあちこちにある。同時に蛇も神聖な存在として多くの神社で祀られている。そうこうするうちに龍頭の滝の中間地点に着いた。前日に来た時、この場所で蛇を見つけたのだが、これは十二支の立つ、二の順番と関係があるのだろうか。見たところ青大将に見える。実際こんなに間近でじっくりと野生の青大将を見るのは初めてかもしれない。水神である蛇様の降臨というありがたい出来事と思い込むことにする。滝壺が龍の頭というなら、滝の中段のこの場所はさしずめ蛇の頭と言っていいかもしれないと個人的には思っている。実際このように蛇の形をした岩に見えるのは、たまたま見た青大将のせいだけではない気がする。こうして改めてまじまじと観察しても、どう見ても蛇の頭にしか見えないというのは私だけだろうか。すると
何ということでしょう。その蛇の目から何かが出てきた。鳥だ。この急流で一体何をしているのだろう。後で湯の湖ビジターセンターで聞いたところ、この鳥はカワガラスだと教えてもらった。カワガラスといってもカラスの仲間ではなく、スズメ目カワガラス科で、ミソサザイをちょっと大きくしたような体型だ。飛び込んだ。何か口にくわえているように見える。水生昆虫だろうか。この動作は鳥の世界では調理と呼んでいる動作だ。ここで言う調理とは火を使って料理するという意味ではない。鳥がヒナに与える前に餌の昆虫を完全に殺すとか、ヒナが食べやすいように餌の頭部を食いちぎっておく。餌がヒナの喉の中で反撃できないように、くちばしで昆虫の口や牙を潰しておき、改めて頭の方からヒナの口に入れて食べさせるのだ。おーっと、もう1羽出てきた。なるほど、カワガラスのつがいで蛇の目のような岩穴に巣を作り、子育てをしているということなのか。
一般的に鳥類の調理という作業は餌を捕まえてから少し離れた調理台で調理し、それから加え直して巣に持ち帰ることを言う。実は前日、同じルートで竜頭の滝を散策したのだが、空は曇り模様だった。アメリカ人とフランス人の知り合いのトレッキングに私は混ぜてもらって歩いていたのだが、みんなは午後には都内に戻るということなので、あまりゆっくりと戦場ヶ原までのトレッキングを楽しむことは残念ながらできなかったのだ。日本語ペラペラのアメリカ人サンディさんの子供たちはドイツでも数年暮らしたことがあり、学校でフランス語の歌を習ったという話をロヒーニさんと話しているらしかった。その歌はハイキングの時に歌う、日本で言うと森の熊さんの歌ということなのだろうか。私はリンダンドーンというサビの部分のみ知っているだけなので教えてもらうことにした。サビ以外の歌詞はよく知らないというのはご愛嬌である。Comment tu dis marécage en anglais? Like a kind of a swampy. Swamp. Yeah, swamp. Oui, c'est marécage is a Et swamp. comment tu dis cygne? Voilà. Un cygne, c'est comment? Et swan. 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 Sem. Non, swan. Swan avec un N. Et swamp, c'est M-P. Yeah, sem. On a The dit swan is in the swamp. Swan. 彼らが東京に戻った次の日はご覧のように快晴。私はのんびりと同じルートを一人で楽しむという贅沢な過ごし方なうというわけなのだ。あれに見えるは中禅寺湖の湖面だ。初春の平日は人がいない。前日には行けなかった戦場ヶ原までトレッキングしてみようと思ったが、せっかく自転車を持ってきているので戦場ヶ原からは少し外れるが、小田代ヶ原の貴婦人と呼ばれる樹齢70年の白樺の木を見てくることにプランを変更する。なんですけど、なんか修復ですか？修復です。じゃなくて門柱を作ってるんです。おー。
小田代ヶ原に到着だ。前回が秋だったので1年半ぶりということになる。相変わらず美しい小田代ヶ原湿原に凛として佇む孤高の貴婦人。左右に従者を一人ずつ従えている。右端の山は男体山だ。こうして左右の従者とその樹形を比べてみても、貴婦人の樹形はやはり気品に満ちているのがわかる。せっかくここまで来たのなら、戦場ヶ原の木道にひっそり佇む私のお気に入りの化石化した木の根のオブジェにも挨拶してくることにしよう。